皆さんどうもこんにちは。こんにちは。いつも老人クラブですとかそういうところで話すのを今日は気持ち若い方で、大変結構だと思います。私はご紹介にの中にあった通り、慶長井戸喫茶カフェデモンクっていう慶長活動をずっと震災以来発生以来ですね、1ヶ月ほどで始めました。その様子とですね、いろいろ感じたことを皆さんの中にお伝えいたします。で、私は本当に1階のちっちゃなお寺の住職です。学校の先生でもないですし、それをこうきちんとまとめる力もないです。とにかくどんどんいろんな出来事をですね、皆さんにお伝えしますので、どうぞ皆さん感じ取っていただければなと思います。で、最初にですね、今回NHK ワールドっていう、海外向けなんですけれども、そこで放送された映画なんですけど、皆さん大学生だから分かると思います。最初に2、3分その映像を見ていただいた後でちょっと話を進めたいと思います。People have been searching for reinsurance in troubled times, and increasingly, they're turning to the men in black. Spiritual help takes place directly in the earthquake stress zone too. Hayo Kanada is the head of a temple in Miyagi Prefecture. After the tsunami, you witness bodies from coastal areas being brought in one after another. The sight made him want to share the pain of survivors and help them heal. To do that, he visits temporary housing facilities once a week and sets up an ad hoc cafe free of charge. He named it Café du Monk. Where are you heading today? Go on then, Sonoma. I'm going to temporary housing in Fushimaki. A lot of elderly folks live there. I'm wondering how they're doing. Some may have fallen ill. The visit to the facility is his fifth. Ishinomaki is where about 4,000 people were killed or went missing. Much of the rubble has been cleared. Weeds cover the land where only the foundations of what used to be homes remain. 178 families live in this site on a hill. Do you know what kind of worries do people living here have? In some cases, their family members' bodies have not been found. It really weighs heavily on them. Flowers on the tables and jazz music take the edge off desolate scenes that exist right outside. We priests run this cafe and we brought cakes and drinks. Please help yourselves and enjoy. Kanada starts with a casual chat. Once people get to know him, they often open their hearts and speak about what's really bothering them. How old was he? 70. He could have lived many more years. Was he a fisherman? A carpenter. Where did he die? He was on his way home from work. Headed home? He was working near the sea. Driving? He was swept away with his truck. Did you find the truck? Yes, I went to see it, but the only thing inside was dirt. There was nothing else. Does it help to talk? Yes. Speaking to him took a load off my mind. Survivors often bring up the loss of loved ones or worries about living alone. Some have not yet been able to come to terms with the new reality. Kanada listens, hoping that might relieve some of their suffering. Did you find the body? Kanada brought along small
I suspect the person might have lost the child or the grandchild. We should be attentive to moments like this. If you see an expression on someone's face, you've got to deal with it then and there. I believe our job is to gently nudge them so they can let out what's been kept inside. Bonds between people have strengthened over the past year and a half. I think survivors are feeling it's about time to start moving on with their lives. Kamada has visited 72 temporary housing sites so far. He plans to keep at it every week. As long as someone needs to talk, his cafe and his ears will be open. まあ、こんな感じでですね、待っております。英語わかりました？なんか私が英語喋ってる感じですよね。私は英語全然喋れません。フランス語はペラペラなんですけど、英語はダメなんですね。あ、それも冗談です。カナスが働いてるということで、私ね、仏教伝道協会の BDK48 ってね、よっぽど書こうかなと思ったんですけども、それはやめました。で、悲しみを支えているということで、研究所キスカフェで文句を聞く活動しております。で、実は今日来るときにすごく気になる仮説がありました。そこは何かといったら、4月に手紙が来たんですね。で、どういう手紙かというと、もう4月ですから約2年経ってるんですけれども、私としては石巻ですとかね、南三陸町ですとか結構行ってるもんで、もうそういうのはないんだなって勝手に思い込んでたんですけれども、実はすごい濃い手紙でした。それは31歳のお母さんからの手紙でした。で、今日そこ気になってたので、そこを読みながら来たんですけれども、どういう内容かといったら、津波が来ました。で、子供は2歳半でした。で、子供を抱えて逃げた、2回目なんですね。ところが、波がこう来て、ボーンとこう天井に当たって、お母さんの顔だけがボーンと出たらしいんです。で、そこを助け出されたんですね。で、助け出されて、わーっとしてる間に気づいたら、天井の中から子供がいるようになってしまった。1年間ずっと寝たきりだったそうです。わかりますよ。それで、2年目になって、周りの人もみんな励ましてくれるから、無理に明るくしてたんですね。すごく。そうするとどうなるかって想図になっちゃうんですよ。そのような人いっぱいいますが、想図鬱になったんですね。そして何回も、今日も手を見せられましたけど、何回もリストカットを繰り返して、そして、私も時々メディアの方に出ますので、お嬢さん来て私の話聞いてということでした。私の子供は一体今どこにいるの、どうして私たちが助かったの、子供は私のことを恨んでない、このような内容なんですけど、皆さんの方はどのように答えますか。このような非常に重い悩みを抱えている人からの手紙でした。で、行ったんですね。そしたら、何日に行くよ、3日後に行くよって言ったんですけども、その3日後 その夜に睡眠薬をたくさん飲んで自殺未遂。その心って本当にわからないです。暗闇なんです。お嬢さん行くんだから待っててくれていいんですけれども、おそらく、来てくれるという心のこう高まりの中でですね、おそらく罪を飲んだと。まあ、幸いにも罪を取り留めましたけれども、次回にその方とはお会いしました。そのような被災地のこの状況が未だに続いている。そして今日も新しい方が来ました。その方はどのような重荷を背負っているかというから、お父さんが大家の金で騙されました。で、すごく素敵なお父さんだったんですね。で、まだそのお父さんの失った喪失からこう抜けきれないで、やっぱり大量の薬を処方されてですね、目を見れば分かります。かなりこう精神を抑えられてるなっていうのが分かるんですね。そのような方が、すごく気になる仮説にパッと見ただけで5分くらいいました。
隅々ですよ、本当に。そのようなあの方が今だにその苦しんでいるというようなことなんです。で、この活動をに至るまでのいろんなあの物語があります。実はこれは3月1日の10日前なんですね。このような状態だったんです。ものすごく危険。私の住んでるあの栗原というところからここまで50キロくらいなんですけれども、皆さん知ってます、塩の道っていうのがあって、ここで採れたものを私たち食べて、そして大きくなったんですよ。で、内陸からは米が来て、で親戚関係も今あのかなりありますので、 DNA がつながってるんですね、どこかで。そのような場所がこの 3月1日に撮った南三陸町静川のホテルカニエというところです。これが、3月11日にですね、このような状態になったんです。私のところは震度7でした。震度7ってすごいですよ。それが3分間続いたんです。3分間ってどれくらいかですか。大体ですね、カラオケ1曲分ですわ。ずっとカラオケ歌ってて、その間ずっと揺れてるんですよ。3回ほどガーガー、本当にあの大地が、あのなんていうんでしょうね、薄い大地がビャーッと動いてるような感じで、本当に生きた心地しませんでした。ですぐ津波警報が出ました。津波警報は、大津波警報ですね、6メーターって最初出たんですけれども、私大体わかります、この海岸の様子ですね。6メーターってことは3倍か4倍くらいなんだっていうリアス式海岸です、ね、あ、もうこれはあのおそらくあの海岸はもう海面図状態だなっていう、揺れが収まった途端にすぐ分かりました。本当にあの全身が震えました。ラジオから300回の遺体のニュースの時も見たんですね。宮城県荒浜の海岸に300回の遺体が打ち上げられています。もうそれを聞いた途端にもうあの体が震えてきたというような状態です。で、震災当夜もですね、余震が続きました。このように、これは私の妻なんですけれども、もうあの恐ろしい状態です。ところがですね、あのこのような話を皆さん聞いてないでしょうか。震災当夜はですね、すごい 無情に雪が降ったんですよ。つまり、冷たい体にさらに追い打ちをかけるように雪が降って、マイナス2度、3度というような状態で、結構それであの低体温症になって死んだ人ずいぶんいるんですね。内陸にいてもですね、なんでこんな時になんで雪降らなくちゃダメなのかというふうに、私は本当に空に向かってあのつぶやいてました、叫んでましたね。ところがですね、あのその雪がパッとこうあの止んで、止んだ後に空をこう見たらですね、あの満天の星空っていうんでしょうか、あの電気もない、電気もついてない、それから車の排気ガスもない、全く本当にサイレントナイトです。静かな夜にあの天空にもう本当に星が散りばめられて、うちがバーンと落ちてきたような、そういうあの美しい夜だったんです。その美しい夜の中でも静岡の 海岸にはたくさんの遺体が打ち上げられて、お父さんお母さん、それからベッド、子供、赤ちゃん、みんな打ち上げられて、私は生きてる。そこに大きな宇宙が現れる。こういう状態が3月11日なんです。それが3日間続きました。あのよくあの宮沢賢治の、雨にも負けるっていう、あれは震災の時随分言われたんですけれども、私はその時にこう空を眺めながらっていうあの感じたのは、なめとこ山の熊の最後のシーンでした。これ今でも覚えてます。なめとこ山の熊の最後のシーンってご存知ですか。なめとこ山というところに熊の綿毛の小十郎が熊に殺されて上に乗っかっている。で、周りにその小十郎を殺した、熊が入れ伏してぼーっとおたけびあると、その上に大きな大きな宇宙がこう広がっているんですね。で、賢治、宮沢賢治の視点っていうのはその宇宙の遥か彼方からこう見て、その様子を全部こう描写するわけなんです。そのことを頭の中に入れました。で、あの宗教家としてあのすごく必要なのは、そういうふうな遥かこう彼方から地上で起こっていることを見る、そういうふうな視点がすごく大切だなというふうにあの気づくのはもっと後のことなんですけれども、私はその時に「なめとこ山の熊」のラストシーンを思い出して、もう一回皆さんあの読んでみてください。いろんな解釈の仕方があると思うんですけど、私はそのように思いました。で、悲しい現実がやってきました。この時はもうすでに、
1週間経ってます。10日くらい経ってます。海岸の火葬場が全部やられましたので、何万人っていうこのご遺体をどのようにするかということで、本当に大変だったんですね。葬儀屋さんも大変でしたけれども、もうその遺体をどのようにするかということは、そのままほっとくわけにいかないんですよ。それを火葬に伏さなくちゃいけないということで、内部の方まで来たんです。栗原市の方にも全部で300体ほど来ました。ですぐ私はボランティアとして同居させてくれと言ったんです。こちらの方に来ることができなかったですね。交通網も遮断されておりましたし、通信も遮断され、情報が入らない。ただ栗原市に遺体が来るぞということで、火葬場に掛け合ってですね、なかなか火葬場に入れないんですよ。お坊さんといえども入れないんですよ。公共の場所に理由も入れないんです。でなんで入れたかって言ったら、この3.11前に自殺の対策を市の方と一緒にやってたんですね。で結構そういうようなやっぱり実績っていうようなものがありましたので、いやこういうわけだ、じゃ あのよろしくお願いしますというようなことで、非常にデリケートな入り方だったんですけれども、こうやって入ることができます。最初に来た遺体がですね、小学校5年生の遺体でした。小学校5年生です。ああ、現実だ。いや、すごいな。もう声が震えれるような感じでしたね。で、5年生の子だったんですけれども、お師匠さんちょっと待ってください。もう一体来ます。そしたら、同じ小学校の5年生の友達が来ました。せめて、火葬のは二人並んでね、送ってやりたいかなということで待ってました。そしたら来ましたよ。5年生のお友達もいて、ちっちゃな棺に入ってね、みんな泣いてないんですよ。その時は人が悲しい、本当に悲しい時っていうのは涙出ないんですよ。それを、マスコミの人たちが、東北の人は我慢強いって言うんですけど、嘘なんですよ。泣けないんです。涙が出ないんです。今でも涙が出ないという人たくさんいます。現実が受け止められないんですよ、自分のこととして。でも例えばペットが死んだとか、韓流ドラマですごく悲しい場面があったとする、ボーッと泣くんですよ。ところが自分のことになると、そのようなのが本当の深い悲しい、深いグリーフなんですね。このようにして300回ほどやりました。お勤めをさせていただきました。で、一段落ついたのが4月の28日、ちょうどこの時は49日の追悼でしたので、南三陸町の戸村というところが追悼案内をしたんですね。このようにして自衛隊がたくさんいましたよ。この時は瓦礫の中をこう行ったんですけれども、もうたくさんの写真が置いてあって、ヘドロの匂いと、それから遺体の匂いと、そういったものが入り混じったのが、同僚さんたちと、牧師もこの時いました。牧師さんにも声をかけて、お前たちもとにかく一緒に歩こうと。本当にこのような状態で、この時、49日、なんとかして49日までご遺体を、遺族のもとに返したいという一心不乱に自衛隊の方が探していました。6体、この時、ご遺族のもとに帰りました。で、戸村海岸、瓦礫の浜でこのようにして、今日呼んだんですけれども、学んできた教義ですとかですね、教義ですとか、そういったこう私が今まで持ってたフレームっていうかのものが、この瓦礫の中で佇んでると、全てこう落ちてきて崩壊してるっていう、どのように説明がつかない、どのようにこの現実に向かっていったらいいんだろうかっていうふうなことで、教義はそこで崩れ、音を立てて崩れたっていうような感じがします。それでもやっぱり私と牧師はそれぞれの信じるところを求めてですね、歩きました。桜の花がこっちの方でこう、山桜がちょうど綺麗な時期でしたので、山桜が綺麗に咲いてるんですよね。考えてみたらそうだよな、津波を起こす力も桜の花を咲かせる力も同じ力なんですね。そのような方をずっと歩いてきました。で、最初に支援活動を始めたのは4月の30日でした。この時はオーストラリア、はるか私たちからしてみれば裏側のところから1万ドル届いたんです。
何か食べさせてくれということで、それをもとに支援活動を開始したんですけど、なかなかですね、支援活動といっても情報がないところに入っていけないんですね。情報収集をまずして、そして慎重に場所を選んで入っていきました。でこのようにしてうどんの炊き出しをしたんですけれども、うどんの炊き出しっていうのはみんな食べてそれで終わりなんですね。おいしい、お嬢さんおいしかったやろって言ってニコッと笑って、じゃあねっつって帰っていくんですけども、実はそうではないんですね。この笑顔の裏にはすごい悲しい出来事がいっぱいあったっていうのを気づくのはもうちょっと後のことなんですけども、こんな感じでした。で必ず避難所、ここは南三陸町、ここからすぐ近いんですけども、宇多津というところ、馬場の中山、本当に孤立しているところだったんですけども、そこに入って必ず避難所の責任者に挨拶しなきゃいけない、こういうわけだっていうのがあって、でその時に挨拶できなかったんですよ。なぜならばこの国境なき医師団の人たちとですね、その避難所の責任者がもうやり取りが1時間近くやってました。もう南三陸町は医療機関が壊滅なんですね。で、ここの馬場の中山っていうところは120人ほど年寄りがいました。で国境なき医師団が入っていろいろやったんですけど、ちょうど私たちが入った時にこの人たちが帰るっていう、必死になって座ってましたね、この若いお医者さんに。お前たち帰ったらこの年寄りたちはどうすんだ、死ぬぞ、お前たちは殺していいのか、せっかく津波で助かった命をお前たちは見捨てるのか、こんな感じでやり合ってたんです。私それずっと見てました。それで医者は命を託されてる、じゃあ私たち坊さんは何を託されてるかということをここの1時間でずっと考えてました。炊き出しじゃないだろう、炊き出しだったらどの団体でもやってる、でも私たちの領域は心の領域ですよ、やっぱり。それをやらなくちゃダメだ。医者が命なら坊主は心と、まあ、何や節じゃないですけど、こんな感じになったんですよ。それで始めたのは、カフェで文句っていうふうなことなんですね。本当はここのところにアクセントゲームが入るんですけどね、入れなかったのは私の間違いだったんですけども、カフェっていうのはフランス語で、文句っていうのは英語らしいんです。全くの造語なんですね。全く自分たちで作った、私が作ったものなんですね。でコンセプトはこういうことです。こういうふうなコンセプトボードをですね作りました。カフェで文句は お坊さんが運営する喫茶店です。文句は英語でお坊さんのこと、元の平穏な日常に踊りには長い時間かかると思います。まあ文句の一つも言いながらちょっと一息つきましょうよ。お坊さんはあなたの文句を聞きながら一緒に文句苦悶しますよというメッセージ、まあ、自分たちにも言い聞かせながらですね、これを掲げて、このような立ち位置で入っていきました。なかなか言えることではないんですよ。もう誰々が死んだ、誰々が見つからない、家はなくなった、そういう時にまあちょっと落ち着きましょうよというのはなかなか勇気がいることなんですけれども、やはり宗教家の立ち位置だとそこら辺にないと私たちがアタフトしてもしょうがないんです。私たちはやっぱりきちっと天と地を結んできちっと立ってないと、これが宗教家の立ち位置なんですね。お坊さんの立ち位置です。とにかく瓦礫の中にホッとする空間を作れ。ホッとする空間っていうのは何かって言ったら安心して泣ける場所なんですよ。安心して泣ける場所を作らなくちゃいけないということで、いろいろ工夫しました。これ使ってたトラックが初代革命門号っていうんですので、これ実は事故で大破してダメにしたんですね。今走ってるのは2代目なんです。で私たちの一番の売りはこのケーキでした。今でもこのケーキを出しています。阪神淡路で被災したパティシエがですね、もう瀕死の受賞したパティシエがたまたま近くにいたんですね。そのパティシエに、次はお前の番だぞ、お前が助ける番だぞということを言ったんです。でテーマはひとときの夢だ、ひとときの夢は味わわせてしてやってくれ、分かりましたということで、今までだいたい6000個近く提供しましたね。人の心を開くのは極上のスイーツなんですね。どうですか、みんな口説かれるとき、やっぱり極上のスイーツでしょ。どこどこホテルのスイーツバイキングに行きませんかって言われる、どこどこの焼き鳥屋さんに行きませんかって、やっぱりね、その辺はですね、ちょっとお嬢さんの昔遊んでましたので、ここでやっぱ遊び心っちゃないとダメなんですよ。こういうふうな、みんなこうしかめつらしてるときはですね、遊び心がこう
人の心を開いてくるというのはですね、それはバッチリ当たりましたね。やっぱり景気を持ってくるみんなはわーっと泣いてた人がわーっとなるんですね。その景気一つに夢があるし日常があるんです。その日常、しかもそれを選べるとなったらもうこれはもう最高のファーストアタックとしては最高なんですね。でこうやって10種類くらい持ってきましたね。でこの当時はね、支援物資がただ与えられるだけだったんです。こうやってこう選べますよっていうのはもう本当に稀有なことだったんです。ああ選んでいいのっていう話でした。で美しい花ですね、花は必ず持っていきます。で花には花言葉っていうのがあってね、皆さんも傾聴活動って言っておそらく今日行茶っていうんだよね。私は行茶っていうことがあんま好きじゃないんだ。なんとなく坊さんくさくてやっぱカフェでね、お話できました？できないでしょ。なかなかできないんですよ。でそれはやっぱりね、いろんなグッズを利用するんですよ。やっぱりいろんなグッズっていうのは小道具ですね。お茶やってる人います？その時にこういろいろあるじゃないですか、サインが。そっから話を持ってってでくるくるくるって隠しに入っていくっていうのは、その時にやっぱ花っていうか花言葉もあるしね、だからこの全部花をこう名前を覚えて花言葉を覚えてそういうふうにしながら会話を動かしていくっていうのは大変な努力で、一問一会っていうのがあるんですよ。次に行った時にその人と会えるかはどうか、一問一会の真剣勝負ですよ、これは。あとビフォーズの入れるとっときのコーヒーですね。ビフォーズって最近流行ってますよね。なんかね、流行ってないですか？関西テレビとかビフォーズ図鑑っていうのができてるんですよ。ないですか？私もね、辛坊さんの番組にビフォーズという欄で出たんですよ。みんなも仲間からブーイングですよ。何でお前ビフォーズなんだってあるんですね。やっぱり通称のように GK ドリンクですね。そして BGM はザ・ジャズ・ミュージックです。絶対演歌はかけないんです。ジャズです。でセルリアスもでカフェでモンクリもかけてる遊び心なんですけど、ただ遊び心だけじゃないんです。実はジャズやってる人います？音楽やってる人いません？ジャズミュージックっていうのは面白いんだよね。即興だから。でセルニアスムークって面白いピアニストでね、ビーバープの最初の頃 の人なんですけど、こう不協和音いっぱい出すんですよ。でテンポもルーズなのね。ジャーンと入ってみたり、ここここジャーンと入ってみたり、突然ジャンジャーンと入ってくるわけですね。うわー。でマイルス・デイビスって知ってますか？生田とは知りませんか？マイルス・デイビスの喧嘩ライブってのがあって、マイルス・デイビスはこうトランペットなんですけど、文句がこうやって要するに和音を弾くわけですね。今日和音それにこうマイルス・デイビスが一生懸命入ろうとするんだけど、なかなか入れなかった。どっからどういうふうに入っていってるか分かんないんです。メロディーラインがなかなか入れなかったんです。私はやっぱり文句の音楽っていうのは被災者の心を表してるなと思うんですよ。テンポがこうルーズで4ビートで4つこう刻む16とかね32とかいろいろあるんですけど、その中にこう入っていかないんですよ。もう歩みも進み方も全然こう違う。で不協和音ですよ、心の表現ですよ。でそれにマイルス・デイビスが一生懸命そのメロディーラインを入れてる。メロディーラインは私たちお坊さんの務めなんです。その心のいろんな歪んだものにどのようにメロディーを入れて、そして一つの音楽にしていくかっていうのが傾聴活動であるというふうに信じてセルリアス文句を選んだ理由にしてます。でスピーカーはボーズ全然ダメだこれガンガンマスター感じ。これね、こんな感じの音楽すごくいいんですよ。これが回転の合図なんですよ。これを聴きながらおばちゃんたちが入るんですね。こんな感じなんですね。これを鳴らすとおばちゃんたちが、お坊さんたちのカフェが始まるって入ってくるんですけど、で、ガンジーがここにつけてますけども、私は一切宗派の名前ですとかお寺の名前は一切つけませんでした。なぜならば
公共の空間に入るときには宗教宗派っていうのが一切関係ない、関係ないというか、やっぱりそぎ落とさないとなるんですね。どこどこ総統宗の誰々寺院とかなんかそういうような肩書きで入っていけるようなものじゃないんですよ。で絶対そこは一線を画さないと、伝道ではないんです、布教ではないんです。これは最初から最後までずっと一貫してやってます。ですから例えば例えばですよ、仏教伝道協会の仏教聖典を渡すなんてことはしません。一切どこどこ寺のパンフレットを渡すようなことにして、お経文も一回も唱えたことないです。ただ一回で唱えたのは12月11日だったかな、あの時の月命日の時にみんなにお正月唱えて唱えて唱えてって言われて、ああしょうがねえなーって言って私がやって、次カトリックのシスターがお祈りをさせたって、そういう時一回だけでした。あと何回言われても一切お経は唱えませんでした。お布施は高いぞと何回言って逃げてですね、お嬢さんのお経もお布施高いからダメだっつってで逃げてました。その代わりいろんな工夫をしました。でこんな感じでもう今60箇所120箇所くらいだったかな。県庁で、最初の頃はこういうふうにします。腰を低くして目線を低くしてですね、上から下から上にこういるような、こんな感じで振るんですね。こんな感じですね。いろんなところをこう回りました。宝光寺さん、これはおじいちゃんおばあちゃんが作ったお寺だそうです。新任の地は津波で流されたというふうな先生もいました。3月11日、事例を受けたのは3月9日ですから、で3月11日に流されてしまって、高校先生と全然連絡がつかなかった。すっかり流されで、これニッコリ仮説のほっこりばあちゃんって言ってるんですけれども、ルーテル教会、今回いろんな宗教団体が入りました。で仏教系だけではなくてですね、キリスト教系の人たちがいろんな情報をくれるんですね。お嬢さん、あそこのところにおばあちゃんたちいるから、お嬢さんが行ったら喜ぶよっていうふうに言ったんです。そしたらやっぱりこれほっこりとしたばあちゃんたちが日向ぼっこしてました。これ相馬市の岩北寺の境内です。ここは一番私たちが入った南です。警戒区域から25キロのところにあって、ご自身も一人で頑張ってました。私がいなくなったらこの混ぜられているご先祖どうなるかというようなこと、励ます意味もあって言ったんですけど、この時初めておばあちゃんたちが体温の下でお茶を飲んだって言ってました。私たちはね、もうね、いいもん放射能で死のうがないか、あと10年もいないんだろう、このような寂しい話です。こういう放射能の宣伝が高いところなかなかですね、会話を成立させるのは難しいです。こちらからこう聞けないんですよ。だからいつも後出しなんて、あちらが何か言ったら答えるっていうような、そんな感じです。東京オリンピック皆さんどう思います？猪瀬さん、この頃なんか目が死んでるよね。私、東京オリンピックはすべきじゃないと思います。福島の現状って皆さんご存知ですか？ここら辺もすごいですよ、占領が。結構みんなそれをね、隠蔽してるんですよ。海に放射能をたくさん垂れ流している国でオリンピックはすべきじゃないと思います。でこれは海外メディアがよく分かっていることなんですね。両親の問題、人としてどうなんだっていうような問題だと思います。ですから世界の良識が日本を選ばないでくれと私はいつも見続けてます。選ばれたらしょうがねえなって思いますけれど、それほど福島の状況は厳しいです。日を確認耳を寒かったですよ。やっぱり東北の冬は寒かったです。炭を持って行ってですね、炭をボンボン炊いて、そしてやりました。その時に気づいたのは、女性は集会所に入るんですけれども、男性はやっぱり火の周りに集まるんですね。これは大きかったです。大概集会所に集まってくるのは女性なんですね。男性はやっぱり家の中に閉じこもってて、なんとかそれをしようと思って、図らずもですね、火を出したら男性が集まってきたっていう。勤務中と断りながら1時間話し込んだ近藤巡査ですね。どういうことかといったら、避難所があってすぐそばに仮設があるんですよ。
そうするとどういうふうなことが起こるかって言ったら、もうみんな仮設に入りたまってます。で、もう順番で入るんですけれども、避難所に来た物資を仮設の方に流さないんですよ、絶対。そうするとそこでこう、いざこざが起こって、さりげなく近藤潤さんがこう見回りをするということなんですね。気持ちいいです、気持ちいいですって言いながら、まあ、それって言って座らせたら1時間から5半時間になるっていう、そのようなエピソードで、時々赤ちょうちんて文句っていうか、まあ、これは焼き鳥と焼酎を持っててですね、やりました。で、県庁活動っていうのは非常にデリケートな活動なんですね。ただそこに行って話を聞くっていうだけなんですけれども、現場の雰囲気を読み取りながらですね、それにふさわしい傾聴できるような現場を見つけ出すっていう能力がないと、なかなか傾聴活動が成立してしないんじゃないかなと思います。避難所ですとか仮設の情報を収集します。そして、あ、ここだったらいい、責任者がきちんとしているとかですね、その構成なんかをこう考えながら、で、他のボランティア団体との連携なんかもしなきゃダメなんですけど、最近Facebook ですとかですね、それで結構一緒にやりませんかってくるんですけど、 Facebook でつながったのはほとんどダメですね。やっぱり Face to Face で現場できちんと知り合ってお話をしたところの団体でないと、傾聴活動に非常に支障になったりですね、余計な気を使ってしまってせっかくのお話聞けなかったというのも全部ありましたので、皆さん方も Facebook を使ってから本当に気をつけてください。やっぱ最後は人と人の肌の温かさを感じられる距離でお話をした方が一番いいと思います。で、心を聞くということをちょっと難しい話になってくるんですけれども、心を聞くということは非常にこれ難しいんですけれども、ただ私は仏教徒で、仏教でがベースになってます。で、の中でも曹洞宗っていう禅宗なんですね。で、禅宗には座禅をしたり、だからその座禅の境涯を書き残した書物がたくさんあるんですね。で、それが心を聞くという時の私の拠り所になりました。座禅をするということは境界線をなくすっていうようなことに、こう単純なことを言えばそういうことです。あなたと私の境界線をなくしていく、私の心を全て、私の心をなくして、そしてこの宇宙と この境界線をなくしていく、他人との境界線をなくしていくということなんですね。心を聞くということは、おそらく私がいてあなたがいる世界ではないんじゃないかなと思います。私とあなたっていうのはどこかでつながっている、そういうつながっているというふうな漠然とした確信があるので、お互い その心の声のやり取りってできるんじゃないかなと思います。宮沢賢治のもそうですけれども、3月11日に夜空を見たときに、やっぱり私たちの心って、私たちの命っていうのはこの大きな大きな宇宙という生命の一部で、仮に私とあなたがそこにこういるだけなのかなとかですね、そのようなことを思いました。そういうことなんだっていうふうに、傾聴活動をずっと続けていくうちに、そうなんだろうなって思っていたものは少しずつ確信に変わっていったということですね。ですから、心理カウンセラーとかは違うんですよ。心理カウンセラーってどこまでいったって私とあなたが癒すものがいて癒されるもの、観察するものがあって観察されるもの、観察されるものと観察するものが、これがずーっと続いてたらダメじゃねえよってこういうふうに思うんですね。それがやっぱり境界線を取っていくということなんですね。人間が抱える悲しい現実を宇宙の彼方からの視点でこう見ていく、宮沢賢治のようなんですけど、そこに自分たちの立ち位置を持ってないと、はっきり言って飛ばされるっていうんでしょうか、かなり苦しい、かなり悲しい
かなり答えにくいことをどんどん言われますから、やっぱり私たちのお坊さんとして宗教家としては その様子をですね、遥か彼方から冷徹な目で見る、これはおそらく知恵ということだと思います。知恵と慈悲というのは仏教の中で一番大切な考え方なんですね。知恵と慈悲というふうなものがそこにないと飛ばされてしまいますということが体験いたしました。で、先ほども言いましたように、カフェっていうふうなことなんですけど、私にとっては慶長空間なんですね。空間の中なんですよ。それは、日本古来の茶室のと同じなんですね。ですからそこにいろいろな会話を動かすための道具があります。そしてそこは、私は禅宗ですので禅堂で座禅をしているような、そのような空間なんですね。で、ちょっともっと深く言いますと、私はこの慶長活動を始めて一番頼りにした教というのはユーマ教だったんですよ。ユーマ教っていうお経もあります。これ初期の大乗、皆さんは仏教系って言いましてもあれですけど、ね、経済学部ですよね。そうですよね。ユーマ教っていうお経もあって物語になってるんですね。ユーマ教授っていう方がいて、その方がいろいろ面白い話をしながらこう展開していくんですけれども、ユーマ教授の立ち位置っていうのは非常に慶長活動をするときにですね、参考になったというか励みになったというふうに思っております。で、慶長活動というのはさっき言ったように、即興音楽だと思います。即興なんですね。傾聴して、そしてそれに対して答えを返していく。文句がこういうふうな不協和音を聞いたらこういうふうにやっていく。これはもう即興でその場の雰囲気でボンボンボンやっていかなきゃダメだ。それが傾聴活動の奥義かなというふうに思ってます。即興のアートというふうに表現してもいいと思いますね。で、私たちの傾聴してをするだけではなくて、それを傾聴して、最終的にその人の自立をしていくというふうなことを言うんでしょう。傾聴は次は伴奏で、最後は自立を援助するというのが傾聴活動の最終段階なんですけれども、その時に宗教的資源の活用って言ってまあ難しい話になってくるんですけど、まあその土地のね、精神風土とか信仰から生み出される宗教的資源、いろんなものです。要は例えばお地蔵様ですよね。そういったものを宗教的資源というんですけれども、そういったものを利用しながらその人の宗教的なケアをしていかない、要するに前に向かって生きていくための一歩をそこから作り出さなきゃいけないということなんです。で、これも私は最初からこれありきではなかったんですね。これはやってるうちに、あ、こういったものに反応した、こういったものに反応した、こういったものだったら話をしてくれるかもしれないということで、一つ一つやっぱ現場で気づいていったんですよ。まずびっくりしたのはお位牌でした。特に東北の方はですね、この位牌をきちんと名前を書いて、そしてそれをお祭りして、そしてそれを先祖様、要するに命のつながりの象徴として毎日お祭りしてたんですね。で、これをですね、津波で流された人随分いますね。で、必ず津波になったら、火事になったら、地震になったら位牌を持って逃げろって言われてですね。だから位牌を取りに行って死んだ人随分います。位牌のないためにこう落ち着かないって人も随分います。で、たまたま位牌の支援物資で1000個ほど来たんですよ。それをこう並べておいたら、みんなそこに行ってこう佇むんですよ。で、佇んだら、あ、佇んでたなと思ったら、どうしたのって声をかけると、実は誰々が亡くなって位牌にその文字を刻みたいんだっていうふうな答えが返ってきたら、あっと思って、そこからその人の関係だとかですね、その言った人の背負っているものですとか、この位牌をこう返して、いろいろお話がこう入っていけるということなんですね。位牌を返して物語を聞けるということなんですね。で、あと、お地蔵でしたね、結構。ただね、気をつけなくちゃダメな、布教活動になっちゃダメなんです。
これを布教活動にしてしまったらもうアウトですね。これはもう非常に気をつけました。それからあの他の寺さんのお檀家さんですから、あのそれ以上のことできないんですよ。そこから拝んでお金をいただいたり、そういったことは一切なしです。でお術なんかもこうやってあの幸せになるお術、これは確か全日仏からいただいたものなんです。幸せになるお術、長生きするお術、お金が貯まるお術っていうふうにすると、やっぱみんなここにこうそれぞれの思いの場所に来て、あのこれちょうだいっていうんですね。でそこからまた話が展開していくということなんですね。ただこれね、幸せになるってこの下の方にかもしれないって入ってるんですね。ここがちょっと逃げ道なんですね。幸せになりますよって言ったら修復活動かもしれないよっていうのはこう微妙な逃げ道でやっぱりあのハゲとハゲですよ。で手を握って、そしてあのブツブツブツテクマクマやろとかですね、アミパスアミパスルルルルルですか、そんなことでもやっぱりみんなグッとくるんですね。お坊さんに手に入れられたっていうのは、あとピンピンコロリも結構やりましたね。ピンピンコロリ教ってわかります？丈夫で長生き、死ぬ時とっくり、ピンピンコロコロピンコロコロ、わかりませんか？ピンピンと長生きてコロッと死にたいってこと。あのこれはあの布教活動にならないということなんですね。ピンピンコロコロピンコロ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 ピンコロっていうと、お嬢さんコロの方が多かったそんな話でこう、でオリジナルのお術も結構作ります、こうやってね。でこれにもちゃんとピンピンコロリってやってあげるんですね。でお地蔵さんがやっぱりスーパースターでしたね。今回はお地蔵さんは私びっくりしました。こうやって並べといたんですよ。津波でお子さんの本をされた方や写真を東証部に声かけてくださいって置いてたらこの前でみんな泣くんですよ。ボロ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 泣くの。どうしたのおばあちゃんって言ったら、いや孫がね、あの津波で並んでてまだ見つかってないのそのような話がいっぱい出た。あこれはあの慶長のあの利用ができるっていうふうに思ったんで、もうたくさんこれあのいただいたんですけれども、まあこうやっていつも並べてるんですけどね。この方なんかもおばあちゃん、あの奥さんと娘さんと生まれたばかしの赤ちゃん、あの亡くされたんですよね。でさっきちょっと出てきたお父ちゃんとこにいるのお父さんはまだ見つかってない。この方にもこうお地蔵さん差し上げたんですけれども、いつかあの遺体見つかってないって言われて、あのお地蔵さんあげたんですよ。でみんなで、さあみんなおいでって言って、あの仮設で集会場にいる人たちみんな寄せておってもらって、そのお地蔵さんをこう握って、その上に 10個も20個も手重なるんですよ。そうやってえいとなんか言ってですね、念を言って、おじいちゃん見つかるようにっつってやるんですね。そしたら1週間後に見つかったって電話かかってきましたね。本当にあのそういうのはまあまれなんですけれども、そのようにして仮説の方々も一緒にこう念じて、お嬢さんだけでは宗教家だけではなくて、みんな周りにいる人たちがあのやるんですよ。この方も息子さんの身代わりだって、この泣き出す前にやっぱり10個くらい手がこの上にあったんです。そしてみんなでこう念を入れて、息子さんの身代わりって言って、そしてこう見たら、あの泣き出して、あ息子が帰ってきたというような話でした。でだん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 あのお地蔵さんも私たち自分で作るようになって、地元の鎌本さんがこうやって協力してくれました。そうですね、こうやって持っていったんですね。鎌本さんもあのお嬢さん何個作るんだって言うんです。亡くなった人が1万6千個って言ったら、じゃあ1万6千個作りましょうって言って、今でもあの持っていくと焼いてくれるんですよ。そのようにしてあのいろんな人の少しずつの力はですね、あのちっちゃなお嬢様に結集して、それがあの亡くなった人ですとか、あの遺体も見つかってない人の手元に届いて、そして心に届くんですね。新潟県の長岡西病院って皆さんご存知でしょう。ここはホスピスなんですよ。ホスピスって言いますのは、がんで余命、まあ、宣告されてもうあの長くないですよって言われた方が最後の時をあの過ごす
場所なんですけれども、ここのボランティアさんたちが患者さんと一緒にね、ちっちゃな頃の布の地図を作ってくれたんです。これを被災地の人に届けてください。私それをお預かりしました。長岡西病院からの命の利で必ず差し上げるときには長岡西病院のがんで命のあと行くばっかしかない人が生きれなかった明日をあなたに託しますって言ってご馳走さんを渡しています。でやっぱりそういったものを感じてくれてですね、たまたま患者さん、移ってた患者さん、妹さんに言ってた、お医者さん、私の妹もこの間何でしたら、妹にも長生きしますということで言ってくださいました。ひなたちゃん児童って言ってね、2年も経ちますとですね、避難所の中も日常のいろんなお別れがあります。で、ひなたちゃんっていう方、これ9月の14日の日に目撃日本列島という番組が NHK であります。それをどうぞご覧ください。9月の14日、時間ちょっと忘れましたけれども、検索していただきますと出てくるはずです。その時にこのひなたちゃんの物語が詳しく放送されると思うんですけれども、生まれて3ヶ月の子供を抱っこしてお母さん逃げたんですよ。そしてとある仮設でそのひなたちゃんは、2歳半まで生きてたんですけれども、仮設の状況っていうのはですね、非常に厳しいんですね。いろんなものが揃っておりますけれども、まず医療機関が非常に少ない。だから救急搬送体制が非常に弱い。まあ、その中でこのひなたちゃんが2歳半の命を閉じてしまったんですけれども、この子がその仮設にいたおかげでこの仮設のおじいちゃんおばあちゃんは生きてくれたと言ってました。ひなたちゃんのその成長ですね、見る、泣く、笑う、おしゃまなことを言う、これを心の糧にしながら生きてきた。その子が2歳半に亡くなってしまったんで、仮設の中の人たちも大変な悲しみでした。で、みんなでじゃあお地蔵さん作ろうかって言って、お地蔵さん使ったのがこれなんですね。こうやって、お祝いの前に今、並べてありますけれども。おばあちゃんがね、非常に悲しんでました。でもね、ポツッと言ったんですね。お嬢さん、この子はね、昼間はそのようにして、仮設のね、通路の周りを、回ってみんなを楽しませてたんだけども、夜になるとおばあちゃん抱っこって言っておんぶって言っておんぶして、そして星空を見るのすごく好きだったって言って、お月様がこう見るのすごく好きだったって言って、お嬢さん、この子はやっぱり何か使命を持ってね生まれてきたんだかもしれない、その使命を果たしてまたお月様の世界に帰っていったのかもしれない、だからこの2歳半っていう命には意味があったっていうふうに襲って言ってくださいましたね。ばあちゃんその通りだと思うよ、たとえ100歳でも2歳半でもそれぞれ人生には意味がある、それをおばあちゃんが見つけたんだからいいんじゃないっていうような話をして、今でもね特に言ってますけれども、喜一郎地蔵さんね、亡くなった人、ご遺体の見つかってない人のためのお地蔵さんを作るんですよ。みんなそれぞれ、あ、このおばあちゃんはこういうふうな悲しみを持ってるってのは分かりますから、一緒になってこう作るんですね。そうするとすごく心が和むんですね。吉戸地蔵さんっていうの、これもねすごかったですよ。南三陸町の防災センターっていうのがいいです。南三陸町に防災センターがあって、こう高い塔があって、そこまで最後まで女の子が避難を呼びかけてたじゃないですか。あそこです、あそこで亡くなったんですよ、この吉戸さんっていう人は。で、奥さんはすごくね悲しんでました。2年ほど経ってやっと話題が出るようになったんですね。
で、お師匠さん、私もお地蔵さん作りたいっていうことだったんですね。あ、いいよいいよ、みんなでワイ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 言いながら作ってたんですよ。で、こう作って自分で作ってね。で、お師匠さん、でもね、うちのね、よしとはね、メガネをかけてたんですよ。あ、じゃあメガネ入れたらいいさって言った。そしたら、私入れられないけどクソだからって言うんですね。そこまで普通の会話だったんですけど、私がこうやってメガネを入れて、そしてこの前にこうポンと置いたんですよ。メガネをかけたよしと。そしたらそのメガネをかけた地蔵さんを見た途端にですよ、そのお地蔵さんに言われて、よしと、あんたはなんで逃げなかった、あんたいつも人のこと私のことって考えてよ、あっと泣き出してですね。しかし、あの周りにいた人も絶句しましたね、うん、だからもうその時点でもそのお地蔵様がよしとになってるんですよね。その様子全部こう吐き出した。こんな感じでもうたくさんの1万6000人の方のご遺族ですから、もう作っても作っても作りきれない。で、継承活動というのは伴走自立を援助して自治をするというようなことなんですけども、最後はやっぱりね、一番近くにいる人がその人を支えるというのが一番いいんですよ。で、2年経って自治会、最終的にこう自治会を立ち上げて、そして自治会でお互いにその支え合うというようなことが理想なんですね。ですから私たちのこの継承活動もそういった自治会の設立にいくらかでもこう効果があったのかなと思います。同一地区同一仮設ではないんですよ。同一地区っていうのはここに住んでたから全部ここに仮設に移りましょうっていうようなことではなくて、同一地区バラバラ仮設なんですよ。ですから隣の人が誰だか分からないんですよ。でましてやみんなそれぞれ大きな深い悲しみを持ってますから、それをお互いに何もないところで語り合うなんてことはまずありえないです。私たちのような外部の人間が入って初めて、あ、隣の人はこのような人で、このような悲しみを背負っているんだっていうようなことが分かるんですね。で、そのことが少しずつ自治会がこうこんな感じでですね、できていく。自治会の方がバスツアーでですね、こう来てくださった時、自治会の企画としてバスツアーで、この、うちでやった西村井の盆踊りって盆踊りなんですけれども、このような形でですね、自治会の方々が その自治会の足でこう歩き出しているというようなことです。で、時にはですね、言葉を超えた言葉というふうなことがあります。もう何も言えなくなる時もあるんですね。ただ手を握って帰っていくというようなこともあります。時間、しゃべったの2年分のはかなりあれなんですよ。あとどれくらい？20分ぐらいですか。継承活動って面白い。方言わかんないでしょ。方言それぞれ皆さん方言って思ってますでしょ。やっぱり継承活動は方言が一番いいですね。私今こういうふうにして、比較的標準語で喋ってますけども、もう継承活動してる時はこんな感じで喋りません。もう気仙沼の言葉で喋ったり、南三陸町の言葉で、石巻の言葉で喋ったり、それぞれ言葉には独特の文法と使い方があるんですね。で、話を聞いてもそれがどのような意味かっていうのは、なかなか方言の独特のその地方の方言の文法を知ってないと分かんないんですよ。苦しくないっていうことが苦しいっていうことだったりですね、そういうのが随分ありました。ですから継承活動をするときは同一言語の同一文化圏での継承活動というのはやっぱり必要なのかなって思います。私の場合は50キロ先でもうこの辺の言葉だとか文化っていうのはもある程度分かってましたので、こうかなって言ったら、こんなものを持っていけばいいとかすぐ分かりました。これが例えば九州ですとか沖縄に行って同じことをしろって言われても、やっぱり私はできないなっていうのは、まず言葉聞き取れませんから。
それを言ったのはやっぱり東京 の、 精神科医の先生ですとか臨床心理士の先生たちがよく言ってました、はい、大槌町ってところに行ったんですけど 50% くらいしか聞き取れなかったんです。普通の会話は大丈夫なんですけど、深い悲しみの表現ですとか独特の間ですとかそういったものを聞き取れなかった。